トイ君、相談があって、顔にほくろが多いから悩んでます。これなかったらもっとモテてたのかなとか、マイナスな思考になってしまいます。なんか前向きになれる言葉かけてほしいです。おお、俺がお前のほくろ線で結んで星座作ってやるか、新しいの。そしたらお前は星空になれるぞ。すごいじゃないか。みんなお前、街のやつらが星見ては今日も星綺麗だなって言った間に、俺はお前の顔を見て今日も綺麗じゃないかって言ってやるよ。任せろ、全然任せろ、俺に任せろ。お前には俺がついと、安心しろ。お前は夜空と同じなんだぞ。夏になったら天の川が流れるんだ。すごいじゃねえかよ。よ、みんな道に迷ったらお前の顔見て方向決めんだ。あ、北斗七星がこっちにあるからこっちが N だっつって。だからお前がいる限り人は道に迷わん。お前のおかげなんだから。分かったか、人間コンパス、強く生きるんだ。俺はお前の味方だからな。分かったか、ロマンチスト。俺はロマンチストなんだから。そうだぞ、常に星見てるって。そう、地動説唱えたの俺やし。お、もしかしてこれ地球も回ってね。これ天が回ってるだけで、地の元ネタは僕です。よろしくお願いします。